ウルト？いないようだな。カルラ、ウルトを知らないか？ウルトなら勤めでしばらく戻ってきませんわよ。そうなのか。ウルトに何か用事がありました？いや、ちょっとな。ウルトに当家の相談に乗ってやってほしいと頼むつもりだったが、なら仕方がない。邪魔したな。もう戻りますの？ゆっくりしてらしたらいいのに。用もないのに長居をするのも悪いからな。女の部屋を訪ねておいて何もせずに帰る方が意地悪いですわ。それって侮辱以外の何者でもありませんわよ。バカ言うな。私はただ当家のことで。当家がどうしましたの？ああ、実は、いや、何でもない。そこまで話しておいて何でもないはないと思いますわ。ベラベラと喋ることでもないだろう。とにかく私はもう行く。あの微笑み、何かまたろくでもないことを考えてなければいいが。今のは正常。カルラ殿に何か用事でもあったのだろうか。ごめん、少しばかりよろしいか。どうぞ。失礼する。実はウルトリー殿を探しているのだが、どこにも見当たらないのだ。どこにいるか知らないか？あら、ウルトなら勤めでしばらく戻ってきませんわよ。ウルトがどうかして？いや、大したことではないのだ。そうか、しばらくお戻りになられないのか。はい、すまなかった。では失礼する。お待ちなさいな。お？あなた悩んでますわね。それでウルトに相談しに来た。例えば、そう、主様のこととか。なぜそれを。いや、何のことか。それがしには隠しても無駄ですわ。同じ女、匂いでわかりますもの。だったら何だというのか。それがしを侮辱するつもりか。違いますわ。せっかくですし、私でよろしければ相談に乗りますわよ。いや、それは。私はウルトによく相談を持ち込まれますわ。だからあなたが相談しても大丈夫だと思いませんこと？なるほど。ん？それは何か違うだろう。だいたいウルトリー殿が貴公に相談するというのも怪しい。でもこのままですとエベンクルガの務めを果たせないのではなくて？知っているのか？エベンクルガ族はコポロを迎えると初めて里を出ることを許される。里を出る者は大抵が男であるが、まれに女が里を出ることがありますわ。そう、あなたのように。その場合、里の衆がその女に込める期待は大きいようですわね。何しろ主に仕えるということは同時に子種を授かるということ。それは部族に優れた新しい血を入れるという、いわば一族の命運を担っているのですもの。ところで一つ気になることがあるのだけど、よろしいかしら？ああ、何か。あなた、男と女の営みというものを知っていますの？何を言うか、そのくらい当然知っている。
殿方の隣で横になって目をつむっていることだろう。簡単ではないか。なんだその目は。違うとでも言うのか。エベンクルガの恥さらしですわね。くわぁ！貴様、それがしを侮辱するか！一族の期待を背負っているというのに、その体たらく。部族への裏切りに等しい物言いですわね。まさか、違うと言うとでも。呆れましたわ。本当にそれで正しいとでも思ってましたの？とはいえ、ちょっと腑に落ちませんわね。剣を振りすぎて常識が欠落しきっているとはいえ、新しい血を期待されるのなら、そのあたりのことは学ばされると思うのだけど。どうなのですの？実は里を出る前、確かに何度かそんな時間を取らされた。だがそれがし、物の譜に必要なのは剣の腕を上げることだと、その時もずっと稽古を。もちろん使命は知っていた。だが部族の命運を担うとまで期待されているとは思わず。それに気づかされたのは里を出る前夜、長たちが切々と語られた時。その時にはもうどうしたらよいかわからぬとはとても言えない雰囲気で。それなりに知識はあったつもりなのだ。ただ横に寝転がっていることがですの？それがしはどうすれば。仕方がありませんわね。その極意、私が教えて差し上げますわ。本当か？頼む。こうなったら頼りは貴公だけだ。この恩は決して忘れない。いいのですわ、気にしなくても。私たち仲間ではなくて。おお、カルラ殿。ヘクシー！なぜか寒気が。気に入らん。何がでございますか？何か気に障ることを言いましたか？そんなこともわからないか、間抜け目が。俺様が気に入らないと言ったら、クンネカムンのクソ虫どものことだ。そうですね。そう言われてみれば、確かに気に入りませんとも。ひねれば簡単に動かなくなる貧弱なクソ虫。それが生意気にもオールを名乗る。どんな手を使ったか知らねえが、ゲスで卑劣な方法に違いねえ。気に入らんぞ、クソ虫。てめえ、あのクソ虫ども皆殺しにしろ。はっ！間抜けが、クソ虫どもを残らず皆殺しにしろと言ったのだ。そんな、どのような理由で。俺様が気に入らんからだ。それだけの。てめえ、いつから俺様に口答えできるようになった。気に入らん。わかりました。カンホルダリ様のためなら喜んでやらせていただきます。そうか、せいぜい頑張れ。
なぜこんなことに。いよいよ、いよいよ今夜。まさか、そのようなことを。主様はあの通りのお方。ただ待っているだけでは、寵愛をいただくことなど叶いませんわ。しかし、しかしそれがしの方からというのは。愛というものは強引にでもつかみ取るもの。それに殿方はそういった積極的な女を好むものですわ。特に主様はね。そうか、そうであったのか。愛とは己の手でつかむもの。父上、母上、今宵どうかは女になりまする。どうしました？いや、何やらおかんが。正常。十日か。どうした。入れ。は。どうした。そんなところに突っ立って。入るのではなかったのか。は。正常。本日は良い天気でありまするな。ん？まあ確かにいい天気だな。もう夜だが。それにしても暑いですな。そうか。今夜は少し冷え込んでいるようだが。何をしている。しっかりしろ、どうか。お前は誉れ高きエヴェンクルガだぞ。こんなことで負けるな。何をブツブツ独り言を。そうだ、正常は積極的な女が好みである。ん？寵愛とは奪うもの。どうか、どうし。うわっ。正常。なんだ。その愛、頂戴いたしまする。うわっ。うわあ、だ。待て、トーカ。何をする。愛の営みにござりまする。愛のってどういうことだ。我らエヴェンクルガの女は生涯ただ一人の主に仕え、その愛をいただくことが定め。初耳だ。そう、つまりそれはだ。それとが、これと何の関係が。それがし、教わりました。愛の営みとはこう密着して様々な寝技をかけるものだと。なんだそれは。
ある意味正しいが全然違う。どう見てもこれはただの関節技。おわだだだだ、ま、待てトウカ、やめないか。いいこと。多分主様は抵抗してやめるように言ってくるだろうけど、ここで大切なのはもし抵抗されてもやめてはダメってこと。ん？なぜだ。袖にされるのは身を引き裂かれるような思いだが、正常の言葉とあらば従わねばならぬ。ふう、浅はかね。なんだと。こんな言葉を聞いたことないかしら。いやよいやよも好きのうちって。むう、言ってみればそうやって抵抗してみせるのも儀式の一つということ。本当にやめてしまったらそれこそ浅はかと呆れられますわよ。なんと、そんな奥深いものであったか。そうか、そうであったのか。カルラ殿、感謝する。いいのよ、お役に立てて嬉しいですわ。だだだだだ、こら、トウカ、聞いているのか。そう、これこそがいやよいやよも好きのうち。ちょっと待て、なんだそれは。何を言ってる。正常、それがし、それがし、今度こそ期待に応えてみせまする。ダメだ、何か激しい勘違いをして何を言っても無駄らしい。こうなったら何とかこの体勢から脱出。技ががっちり決まって腕一本動かせん。さすがは武を誇るエベン・クルガ。いや、感心している場合ではない。聖女、そんなに動かれては。ん、顔に柔らかいものが押し当たではなく、動いたら余計に食い込んできて。ういこ、で、しかしよく考えてみたら、これでは本当にただ寝技をかけているのと何ら変わらないのでは。これから何をすれば。ん、聖女、どうなされた。聖女、いかんな、もうこんな時間か。随分と長いしたな。さ、ゆずはもそろそろ休む時間だ。はい。アクオロ様。様はどうしていつも親切にしてくれるのですか。どうしてと言われてもな。ユズハはいけない子です。いけない子。いつもみんなに迷惑かけてるのに、わがままです。何を言ってるんだ。迷惑なんてかけていないし、わがままも言ってないだろう。
でも、こんなにしてもらっているのに、こんな迷惑をかけてるのに、アクオロ様と、もっと一緒にいたいと思ってしまいます。もっともっと、そばにいてほしいと思ってしまいます。だからユズハは、わがままでいけない子です。ユズハ、そんなわがままならもっと言っていいんだぞ。でも、ユズハは今までわがままを言わなかった。だから、これからはどんどんわがままを言ってもいいんだ。よし、何かしてほしいことはないか。ユズハのしてもらいたいこと言ってごらん。ほら、遠慮するな。手をつないでもいいですか？次は他にはないのか？あるのか？ほらほら、遠慮するな。お顔を触ってもいいですか？ああ、いいよ。ユズハを兄者の質に加えてやってくれ。もう少し自分に素直になるか。どうしていつも親切にしてくれるか、ユズハが好きだからではダメか。そうか。さあ、もうおやすみ。でも、ん？とてもドキドキして眠れそうにないです。そうか。なら、眠くなるようにこうしてあげよう。この歌声はウルトか。美しい歌声だ。ウルト、ちょっといいかしら。ん？はい、何でしょうか。ねえウルト、その子かわいい？
ええ、とっても。そう。この子、私をまあまあと呼んでくれたんです。私を。昔ね。はい。昔、動物を飼ってましたの。と言っても、裏庭で飼育されていたものの一匹を可愛がってたと言った方が正しいですけれど、その子は特に可愛く人懐っこくて、世話していた人に頼んで餌をあげたり触らせてもらったり。でもそんな私を見て、その人は辛い思いをするからやめた方がいいって困ったように言いましたわ。その時はどうしてそんなことを言うかわからなかった。だからその言葉を聞き流してましたの。それからしばらくして、祭りの日にごちそうが並べられましたわ。私はそのごちそうに舌鼓を打って、そして幸せ気分でいつものようにあの子のところへ行きましたの。でもそこにはもうあの子はいませんでしたわ。なぜですか？いるわけありませんわ。なぜってその時その子は私のお腹の中でしたもの。考えてみれば当然ですわね。あの子は食用として飼われていたんですもの。遅かれ早かれこうなる運命でしたの。でも当時の私はそんなこと考えもしませんでしたわ。ただ可愛くて仕方なくて、その後のことなんて考えもしなかった。悲しかったですわ。悲しくて初めて大泣きしましたの。そしてその時やっとあの言葉の意味が、辛い思いをするといった意味が分かりましたの。回りくどい言い方だったけど、何を言いたいか分かってもらえたかしら？いえ、私には何のことか。とぼけるのはおよしなさい。せっかくあなたのためを思って回りくどく言ってあげましたのに。あ、私は用事がありますので。これででしたら単刀直入に言ってあげますわ。ウルト、それ以上その子に深入りするのはおよしなさい。それだけ辛い思いをするからですか？でしたらそれは違います。別れが辛いからと。カムナギ相手に討論も説法もするつもりはありませんわ。それに言ったはずですわよ。とぼけるのはおよしなさいと。あなたは深入りしすぎてますの。実の母親以上にその子を愛してしまっている。この子には、この子には愛情が必要なのです。母のぬくもりが必要なのです。もし母親がその子を引き取りに来たら、あなたその子を手放せて。それは。まあまあまあ、どうですの？手放せます。本当に？ええ。それを聞いて安心しましたわ。なら、その子は連れて行きますわよ。え？手放せるのなら、今でも後でも変わりませんもの。あとは私とエルルーで面倒見ますわ。なぜです？まだこの子の。何をそんなに慌ててますの？私たちが世話をするというだけですのに。この子に会いたければ、いつでも会えますのよ。ですけど。この子を手放せるのではなくて。それは。
もう少し。お願いです。もう少しだけ。この子の母親が見つかるまで、それまでそばに。エルルーが心配してた通りですよね。そうしたら、あなたは二度とその子を手放せない。お願い。ウルト、私はあなたを腹を割って話せる数少ない友人だと思っている。だから、もう一度だけ言いますわ。その子を、お渡しなさい。カルラ。嫌だと言っても腕ずくで連れて行きますわ。恨んでくれても構いませんわね。この子は誰にも渡さない。大丈夫ですよ。何も怖くありません。もう手遅れだったようですわね。勝手になさい。カルラ。見てらしたの？盗み見するつもりはなかったんだが、いつも困らせてくれる仕返しをしようと思いましたのに、あんなにムキになって拍子抜けしてしまいましたわ。カルラ、すまない。本当ならあれは私が言うべきだった。まさかあそこまで思いを募らせていたとは。あの子の父親と母親はアトゥ族とヤタム族の若君と姫君ですわよ。まさか母親が見つかったのか。アトゥとヤタムといえば長い間対立していた豪族。そこの二人が祝福されぬ恋をして、そして駆け落ちして、結局見つかって連れ戻されそうになって、最高にお人よしな誰かの噂を聞いて、団長の思いで愛しごう。そんなところですわ。これだけの条件が揃ってましたもの、すぐに見つかりましたわ。そうか。その報告を受けていなかったことについては聞かないとしよう。アトゥとヤタムがこのことを知れば、すぐにでも一族総出で頭を下げに来ますわ。オーロとオンカミヤムカイ王女の手を煩わせたのですもの。一瞬でお家取り潰し、そしたらウルトの母親ごっこはおしまい。そっか。同情はしませんわよ。これはウルトが望んだことだから。カルラ。